ショーヘテリーゲリラプレゼント企画。はい、こちらの条件を満たすと、エアメマンコラボスミレグラブ、ショーヘテリー T シャツ、バッティンググローブプレゼント。スミレグラブはなんと 500g 以下になります。軽い、軽すぎる。ショーヘテリー T シャツにバッティンググローブをプレゼント中、皆さんコメントお待ちしております。はい、どうもヒロトです。今回は前回に引き続き、イルマブルズ対ラガーズ後半戦をお送りいたします。イニングの途中から竹内くんがマウンドへ、結構ね、変則なフォームをしててね、スライダーが結構特徴的ですね。いやー、飛びつくもヒロトは取れずに、ここ。いやー、ナイスボールですね、竹内くんも。球走ってます。で、ここで石田さんがナイス送球、完璧送球でチェンジとなります。いや、さすがです。で、終盤になり、オープン戦のため全員出動です。いやー、このカーブね、苦しまれてますね、この試合。で、守備から出場の滝くんです。打てるか、滝くん。いやー、これ、見逃し三振です。で、翔平にも所属の松井です。いや、打てるか、松井。カーブで打ち取られてしまいます。いやー、この変化めちゃくちゃ良かったですね、相手投手も。で、続く竹内くんのピッチングです。いやー、何してんねん何してんねん、マジで。いやー、マジでごめんなさい。これが二塁打にしてしまいますね。いやー、申し訳ございません。で、続くバッター、いやー、これがしぶとくライト前に運ばれます。これでライトから送球が来て、で、三塁ランナー飛び出してしまうんですけど、ヒロトがこの悪送球で失点してしまいます。いやー、ダメですね。いやー、ダメですね。マジごめんなさい。で、続くバッターです。これをショート松井が落下点に入って、しっかり掴んで、スリーアウトにします。で、俊足コーナーの斎藤ブラザー弟。いやー、出ますね。しっかりとフォアボール。マジで足が速いので、これはもうね、盗塁すかさず盗塁してほしいですね。いや、足速い、さすがですな。さすがブラザーだな。ここで石田さんの打席で、はい、これをパスボール。いやー、ワイドピッチですね。バッテリーミスの間になんとか1点を返す。そして最終回のマウンドには良平さんが上がります。はい、良平さんはね、サイドスローで結構ね、変則なんで、ここはね、結構ピシャリとね、抑えてくれると信じています。冬のワイドシューに二郎系、さすがっすわいや、期待しますよ、良平さん。これは期待できますよ。ストレートで押すのかな、じゃあはい、まず先頭です。先頭、このスライダー、ナイスボールです。いやー、これで空振りを奪っていきます。スロースライダーめちゃくちゃいいです、これ。で、続くボールです。いや、これもね、緩い変化球でファール取っていく。いやー、でもこれね、ファーストがね、あー、取れなかったんです。石田さんが外に構えます。ちょっと力が入って、まあ外に外れてます。いや、これね、フェアにしたかったんで、いやー、これはまあしょうがないです。続くボール、いやー、これが外に外れてボール。はい、で、外外れて、次のボールが、はい、これスライダー、いや、完璧。先頭三振に切って取ります。ナイスボールです。続く1番バッター、これも緩い変化球でカウント取っていきます。この1番バッターね、広角に打てるんでね、どうやって対応するかっていうのも楽しみですね。ちょっと勉強になります。はい、これがレフト、レフト線破っていく。いやー、ナイスバッティング。いやー、すごいな、このバッター。ツーベースとなり、これでピンチになります。
で続く2番バッターです。これちょっとねいやらしいバッターで、ショート松井が取って、これを内野安打となってしまいます。これでピンチ拡大になってしまいます。で続くボール、いやいいスライダーですね。岩井さんやっぱ変化球いいんで、ほんとこういうのはね頼りになります。これがどうかな、ライトとセカンドの間にポテンと落としてタイムリーを浴びてしまいます。いやこれ打ち取ってるんですけどね、手監督かな、日頃の行いが悪いと言われてます。で最後のバッターですね、これは緩い変化でストライク。これの本当にテンポいいかもしれないですね。はい、これも緩い変化でボール、続くボールが、これも緩い変化、いやナイスボール、ラストボールになります。はいはいはい、外のスライダーを振らせて三振になります。時間の都合のため終了となります。3人とも課題が残ったオープン戦でした。ヒルマブルーさんありがとうございます。チャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いいたします。それではありがとうございました。チャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。それではありがとうございました。翔平 TV 2022年版 T シャツ&スウェット販売、購入リンクは動画概要欄にあります。チェックよろしく。チャンネル登録1万人突破、皆さん本当にありがとうございます。2万人、3万人、4万人と頑張っていきますので、これからもよろしくお願いします。チャンネル登録は必須でお願いします。